第一章、小さい頃から一人暮らし、悪ふざけが大変なことに。僕は小さい頃から一人で暮らしてきました。コオロギの社会ではみんなそうなのです。僕の母さんは、早く自分の羽で飛ぶのを覚えることがお前たちのため、親の助けを借りるような子供では、甘い癖がついてしまって立派な大人にはなれないからね、と、いつも言っていました。その言葉通り、母さんは僕たちを産むとすぐに、僕たちに一人暮らしをさせました。だから二人の兄さんと僕が母さんと一緒に暮らせたのは、たったの2日、3日目には、田んぼのあぜに母さんが掘った3つの穴に、僕たちは1匹ずつ住まわされてしまいました。末っ子の僕にもほんの死の食べ物を置いただけで、母さんはそれっきり戻って吐きませんでした。でも、そんなことになっても、僕は悲しむどころか、かえって喜んでいました。新しい住まいをくまなく見終えると、入り口に佇んで、竹高い草の葉先で瞬く星を眺めました。それから僕は勢いようと羽をこすり、大きく羽音を鳴らしてみました。その日から僕の一人暮らしが始まりました。それから後の人生の幸せは、実は自分自身の賢さ以下にかかっていたのですが、その時はまだそこまで気がついていませんでした。ただ単純に一人で暮らせることを喜んでいただけでした。僕は住まいの穴を広げたり飾り付けをしたりして、まずは素敵な寝床をこしらえました。それからいよいよ非常用に2本の地下通路を掘り進めました。夕暮れになるとその日の作業を終えて、知り合った隣近所の虫たちと一緒に夕日を眺め、楽しい音楽会を開きました。夜にはみんなと踊ったり歌ったりして騒ぎながら、時々柔らかい草の葉をかじったり、炉の雫を舐めたりしていました。キラキラと東の空に太陽が昇る頃になって、ようやくみんなはおのおのの住まいに戻ったものです。こんな風に毎日が続きました。とっても楽しそうな暮らしでしょう。程よく働き、きちんとした生活をしたおかげで、体はすぐに大きくなり、僕は健康でたくましい若者になりました。黒くあでやかな後足、槍の穂先に似たトゲの並ぶふくらはぎ。その威力をしそうと思いっきり草を蹴ってみると、刀が振り下ろされたように、草の葉ははらりと舞い落ちました。尻尾の先まで伸びた羽は、羽ばたくと力強い音を出します。どんどん大きく成長した頭部と額に膨らむコブ。いかにも競争です。機械の葉のように休みなく左右に動く黒いダイヤゴ。前足で撫でつけている自慢の長い触覚。そしてツヤツヤと輝く茶色の身体。僕は堂々と歩くように心がけました。一歩ずつ足に体重をかけ、2本の触覚を大げさに揺らし、肩で風を切るようにして、はたまた無忍な態度で隣近所の誰にでも喧嘩をふっかけたり、怒鳴ったり、すると、みんなおとなしくなりました。怖がった、というよりも、ただみんなは争い好きでなかった、というだけのことだったのでしょう。けれども、僕はそれで有頂天になってしまいました。でも若者なんて、大抵そんなものです。威張ったり自慢したりすることだって、若者にとっては才能の印とも言えることなのです。臆病なバッタや生まれ育った沼から迷子になってしまった水雲などをいじめながら、僕は自分のことを本当に英雄なんだと思い込んでいた。ああ、馬鹿げた辛い針がどれほど大きな犠牲を引き起こしやすいかなんてことはちっとも知らなかった。そんなことも知らないで、自分を危ない目に遭わせていたのです。あとあと、僕は何度も死にそうな目に遭い、その度に後悔することになります。それなのに、その後悔をその後の生き方にはなかなか活かせませんでした。では、最初の災難が起こった時の話をしてみましょう。